おはようございます。ラムくんです。ちょっと待ってて、熱測ってるから。ならないな。スイッチ入れんの忘れてたよ。後で測ってみるね。毎朝、熱測ってんだ。外出するときは、マスクしようね。ラムくんです。ラムくん、ちょっと咳払いする。声がかすれちゃってる。ちょっと待って。ちょっと待ってね。ラムくんです。おはよう。今日も曇りですね。雨降るらしいです。嫌ですね。晴れるといいな。寒くもなりましたね。ふう。下を向いちゃいけません。今日も一日頑張ります。雨や曇りに負けるな。ってね。ぴょんで、バイバイ。またね。ひひ。またね。また声かすれちゃった。ちょっと待って。はあ、大丈夫かな。朝起きたてだからさ。声かすれちゃうんだよ。またね。